手のところでカツッと切るとちゃんと掴むといろんなところこっちもいける、どこでもいけます。同じ方向です。ただ面が微調整している感じ、角度が少しね。今回ちょっとまだ動画には出てないスワッチエっていう新しいやつを今日はうちの方の動画にね、もしかしたら他のところに出てるつっつき系の横に切る万能つっつきの名前があって、初心者の方から、上級者の方まで必ず使うのがつっつきだと思うんで、それの要はもう中国の必殺技ということで、スワッチエっていう。まだこっち昨日ずっと練習してないから、まだ発音悪いです。皆さん喋れるようにちょっとやって、ツヤチヤって。ツヤチヤって書いて、切るっていう感じ。そこを切ると書いて。じゃあ、ちょっと最初は見本だけいきます。これ、普通のじゃあつっつきどういうふうにやるかというと、おそらく大体こういうふうにやっていくと思う。こういう感じで、舵を引いて、こういう感じでやっていくと思う。ね、丁寧に。これは後ろから前に行く力だけになってしまうので、もちろんこれでも構わないです。ただ力加えるだけ、力ちょっと加えようとするとやっぱオーバーしやすいので、前に行く力のみになってるから、今やってるのは少し横回転かけるような、バックだとちょっと横、逆チキータみたいな横回転かけるような技なんだけど、で横に力いく、その逃がすことによって前に行く力を抑えているので、そうするとオーバーしづらい。だからどんどん力入れられるので、で試合になったら一番怖いのは力入らないことです。わー怖い、でそれ大体ミスしてしまうので、だから力入れることものすごく大事です。ポイントはバックスイングはあまり取らない感じで、もうボール来たらそこボールの近くまで行ってボール長く持って横にこすっていく感じです。でラケットは相手のバックを刺すような感じでボールファーに行かせるラケットのスイング方向とボールが逆方向に来てる、もちろんこのままで横回転あんまかけないでこっちもいけるんです。どっち行くかも。横回転かけるとこっちです。入ったままです。右ともやるんですけど、左利きの方にすごく効きます。左利きサーブ出してから回ろうとしたり、バックでドライブしたり、こっちの方、バックの方に詰まらせる感じです。回ろうとしたらビューってきちゃうから、もう詰まってしまう。これ私のよく使う。で、すごいうまくバックドライブとか相手の力を利用してうまく返せるプロの方とかになると、まだこれをちょっとフォア前に落としたりするので、基本はこれがメインになってます。これ出す足は、右足左足でいうと右足ですね。右足。あと入り方なんだけど、こうまっすぐに入るんじゃなくて少し第二バタみたいな斜めに入るとやりやすいです。フォア向きに詰まって。そうですそうです。少しね。でまっすぐに入るとラケットの面は開いてるんだけど足を閉じてる感じだと上半身と下半身はこういう感じでねじってる感じになるので同じ方向がいいです。足と手同じ方向の方が面が開きやすいので体もねじったりしなくて済むのでやりやすいです。これ何が万能かってこれナックルでも、横回転でもちょっといろんなサーブが来たとしても同じつっつきで対応できるっていうのがポイントなんですよね。そうです、さっき言ってたオーバーしづらいのが一つのメリットとして、もう一つはやっぱりいろんな回転に対応できるんですよね。横上だとちょっと厳しい。横上だともうよほど技がないとちょっとリスク高いので、フリックした方がいいんだけど、横下回転、下回転、ナックル系全部これ1本でできるんです。普通のつっつきだと横回転系来たらもう横に飛んでいっちゃうので、こっちの方だともう触った瞬間には回転を殺している感じなので、
本当どこでも行けるんです。じゃあつつき浮いちゃうなってよく思われてる方は、今回のつつきを覚えたら、もうそもそも浮かなくなってくるってことですね。よく横回転、横下回転とか、なんかレシーブが苦手な方はこれをぜひ覚えた方が、ね、特に左利きの横下キュッてここら辺に出されたボール、多分ふわってやるともう横に飛んでいくので、ぜひこれで解決してもらいたいと思います。まあ、遅くても頂点だけど頂点の前がいいです。頂点の前がいいっていうのはもう一つのメリットがあるっていうのは、打球で速いとストップするのか長い続きするのかその判断しづらい。ちょっと見本見せますね。打球で早めにするとこれです分かりづらいです。でも遅い打球点だと、まあ、できないことないですよ。これはできます。ただこれでストップはできないです。はい、もう長いののみ、そうすると相手のレベルが高いと打球で遅れたらストップできないという認識がもうあるので、もう長いボールを待つ。だけど打球で速い場合はやっぱそのストップされるのか続きされるのかまだわからない状況で、相手の体の動きを見て前に寄せてるなと思ったら長く、ちょっと長いボール怪我してるなストップ、あくまでも卓球の場合は2人競技なので、自分がやりたいことよりも相手がやりたいことを外すのが試合なので、相手の動きを見てやってます。対人スポーツっていうことを前提にそうです。もう技というか考え方っていうのが構築されているということですね。はい、そうですそうです。はい。大体やっぱみんなが試合やってる時、自分がもうほぼ自分のプレーがもう100点で自分の中で思うんですよね。これ100点、もうアイススケートみたいな感じで一人で演技して100点完璧にすれば100点もらえるような競技がないですよ、卓球の場合。でいくら完璧にやってても相手の待つところにやったらもう0点なんですよ。だから自分の中で納得いかないな、なんか力も入ってない変なフォームだけど相手の逆をつけば勝ちなんです。これが卓球の試合になるので、だから相手をよく観察してみることはとても大事です。はい、普通の続きになるともうこういう感じで横に飛んでいくので、これでここ手のところでカツッと切るとちゃんと掴むといろんなところですね。こっちもいける、どこでもいけます。これをもし横向けになったら逆回転同じ方向です。ただ面が微調整している感じ、角度が少しね。右回転左回転どちらの回転であろうが同じフォームで対応できる、若干の面の調整が必要ってことですね。じゃあもっと横下回転多めにかけていい。多めに横下回転。少し寝かしていくね、さっきより。でもやり方も同じ。じゃあ少し若干横上にかけていくかな。これだとさっきのやり方、さっきの寝かしたやり方だとちょっと高くなってしまうので、面で微調整している感じでやり方も同じです。ちょっと立てて入れる感じになります。はい。これは練習が必要です。たくさんもう10万回以上練習その感覚をつかんでいく。でもやり方は今日いっぱいやりますので、はい、ぜひ今日頻度もらって帰ってから練習いっぱいやると良くなると思います。はい。じゃあ実際に皆さんじゃローテーションで回っていきたいと思いますので、今のつつきをやってみます。4人1組ずつで。で1台目は私が入りますので、2台目はマサコーチが入ります。でここ3台目がメイコーチの方が入りますので、私のところでやるときにはもう基礎の足入ったままでいいです。そのままでやります。はい、これは1人10回くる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 交代でやりますので、マサコーチのところでやるときにはちょっとサーブいろんな回転出して自分で、やっていく感じ、それも10回ずつで、メイコーチのところでここでやる方はこういう感じで、最初こう構えててつつきしてテンポYouTube で出してね、やってからテンポで戻る。ここが一番結構難しいのでね、テンポが入るので戻りが入ります。リーリン卓球は神奈川県相模原市の卓球場です。中国の元プロ選手が練習します。もともと大人の教室があって、初心者の方も関係です。ご来店お待ちしています。
でもできる。そのためにこれがあるんです。でもこれが普通の続きになるとこうなんです。こういう感じで普通の続きしてみますね。あ、書いた。ご視聴ありがとうございます。動画が面白かったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。また見てね。再见。